私は埼玉県の南部で、県南部で日々活動しています。まあ県庁の職員であると同時に、NPO 活動をいろいろやっておりまして、まあ、そういう活動を通じてですね、これから私の身の回りに起こっているですね、2つのテーマをここではガバナンスという観点から考えました。で、特に一つは私自身がずっと長年のテーマにしております土地利用におけるガバナンスということと、それから住まいという問題に対するガバナンスについて、この2つを題材にしながらですね、考えてみました。ところで第1番目のところはこういったガバナンスということを考えますと具体性が重要だろうなというふうに思ってまして、特に見沼田んぼという埼玉県南部1200ヘクタールに広がる大きな江戸時代の本当に素晴らしい農業遺産があるんですね。それを今市民の人が地元の農家の方と一緒にこれから持続可能な土地利用をいかに図ることができるかということを考えている例を取り上げました。実は農地というのはガバメントということからいくと非常に単純な構造を持っておりまして、そこに市民が加わるということでは少しこれからのビジョンを持たないとなかなかうまくいかないということがありまして、そんなところをですね、具体的に私の活動から考えてきました。もう一つは住宅です。住宅と言っちゃってしまうと非常に物理的なイメージがあるんですけども、そうやって私は住まい方というですね、観点から考えてみたいと思ってまして、ここではやはり県南地域で活動しているホットポットというですね、NPO 法人がホームレスなどの家を失った方々に対する住まいの提供ということをやっておりまして、そこでやっぱりこういうまた最近大きな地震が起きて被災を受けましたけども、元気を与える住まいのあり方って一体どういうことなのかなということをですね、ずっと考えてきて、一つの答えだと思いますけども、そういったものが実践されている例を手を挙げました。そんなところでですね、ぜひそういった自分にとって何が可能か、あるいは人と組むことによって何ができるか、そんなところをですね、私の文章から汲み取っていただけたらというふうに思っています。どうもありがとうございます。ちょっと打足になるかもしれないですが、今ちょうどまちづくり市民事業という本を出された佐藤先生のグループの、パネルディスカッションに今日おいでになっていらっしゃいますが、そこでも東日本大震災、それを見据えてまちづくり市民事業をどう考えるんだということで、急遽ですね、組み立て直して、開催されました。で、この本はその震災前に以前に出てるんですけれども、やっぱり以後これからの街づくりにこういった事態があったとしても、なお生きる内容を持っているんじゃないかと私は思うんですね。例えばこの住宅債の話、あるいは土地利用の話、まさにそうなんじゃないかと思うんですが、その点について、今お答えいただくのは難しいと思うんですが、何かありましたらぜひ答えていただけたらと思います。土地利用、住まい、どちらも希望を持って将来に対して働きかけだと思うんですね。そこを一緒に考える、その時のその地域でのですね、個々の特徴を生かしたそのガバナンスのあり方っていうのをですね、やっぱり考えていきたいなと思うんですね。また私自身もそういうことも手伝いできる機会があったらですね、ぜひ積極的にやっていきます。そして事業っていうのは結局形を作っているわけですから、その面白さもあるもんですから、そういったことをですね、本当に今悲惨な災害地の風景を見てますけども、いい風景が作っていくためにはそういうのところでもいいガバナンスを作っていくということがポイントだというふうに思ってまして、今日もそんなことが一緒に皆さんと共有できたらなというふうに思っています。どうもありがとうございました。